役員報酬最適化ということでですね、社会保険料削減効果があると、役員さんの役員報酬の支払い方を変えれば、社会保険料もね、削減効果があるということなんですね。年収は下げる必要はないんですけれども、社会保険料は安くなるということなんですけれども、これはすでに社会保険に入っていらっしゃるケースだけではなくてですね、これから入られる方の場合もですね、役に立つ情報ですよね。ただ会社設立時からですね、きちんと報酬の設定の仕方による社会保険料の違いなどをですね、分かって報酬を設定されているというケースはほとんどないですよね。設立してしまってからですね、今の報酬のまま社会保険に入ると、とんでもなく保険料が高いということに気づいてですね、どうしようというようなことをですね、相談をいただく、ケースがとても多いです。あるいは場合によってはですね、年金事務所の調査が入って、で入りなさいということを言われて、で違法なことなのでね、入らなきゃいけないのは分かるので、なんとかしたいんだけれども、本当に保険料が高いということで相談に見えたりですね、いろんなケースがあります。でそういうことで、新規に入る場合はですね、法人設立のタイミング、あるいは、時期のですね、最初の決算期が終わるのが何月か、にもよっても違ってきますけれどもね、入りたいって思った時からすぐですね、安い保険料で入れる、企業さんばかりではありません。とりあえず高いままの保険料を払ってですね、で、その後で役員報酬の変更、支払い方の変更をして安くなるというケースも多いですね。ですから自社の場合どうなるかっていうのを知りたいという経営者の方はですね、ご相談いただければと思います。